高がってふわっと広がった翼、もっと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 見たい光はその先へ、重なってキラッと輝くよ翼、心にきっとある未来へつなぐ翼。ニコの心の音。さあ、ニコの詳しい情報 SNS はイオニコで検索してください。さあ、今日はある方にイオシ愛をたっぷりお話しいただきました。早速お届けいたしますよ。この番組はフジトラベルサービスの提供でお送りします。フジトラベルサービスでは感染病拡大防止のため、お客様従業員の安心安全を最優先し、ガイドラインに基づく新しい旅のスタイルをご提案しています。ただいま県内の宿泊を取り揃えております。この機会に愛媛再発見をしてみませんか？ご相談はお気軽にお近くのフジトラベルサービスまで。さあ、今日はですね、竹地国則伊予市長をゲストにお迎えしてお届けします。市長、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。ちょっと可愛らしいんですけど。いやいや、いつも可愛いですよ。そうですね、はい、ありがとうございます。さあ、早速なんですけど、はい、平成25年から伊予市長として伊予市政3期目スタートということで、今期の意気込み教えてもらっていいですか？はい、おかげさまをもちまして、まあ今年のね、4月の18日の選挙当選させていただきまして、3期目ということで、まあ、市民の皆さん方の、信任を得たという思いではございません。なんとか吉祥に任せてやろうかという枠組みの中でまた4年間始めさせていただきます。4月の26日の月曜日から3期目、スタートいたしました。はい、もう本当に4月からあっという間に日にちが過ぎてますけれども、はいはいはい、まあ意気込みですよね。はい、意気込みです。意気込みはもうやる気満々でありますけれども、伊予市今の人口が36,500人、はい、平成17年に中山二見と旧の伊予市が一緒になった時は4万人そこそこ、徐々にですけれども人口減少、少子高齢化組の中で減少傾向にあります。そしておそらく将来もう3万人も切ってしまうというような推計も出てますけれども、5年前に作成いたしました第二次伊予市総合計画、ここに3万人が住み続けられる伊予市、町市とともに育ち輝く伊予市という実現のもと、その3万人を保持していこうという計画を5年前に立ったんです。そのために今ちょうど2015年に国連が提唱しました持続可能な開発目標 SDGs の、まあ、旗印のもと、誰一人置き去りにしないコミュニティ作り、ある意味大変重たい言葉かもしれませんけれども、誰一人取り残さない良し、そして今言った3万人が住み続けられる未来にわたって、そういった自治体を目指すために、さあ何ができるかな、まずもってさまざまな伊予市の持つポテンシャル、潜在能力っていうのを市内外県内外に発信していく魅力の発信であります、はい、そういったことを一つしっかりと構築をしていきたいな、そのために今日この番組にも出演をさせていただいているわけであります。いや、本当にありがとうございます。でも SDGs 本当に伊予市の方真剣に取り組んでるんですけれども、じゃ日々の生活の中でどういうことをしていくことが SDGs につながっていくんでしょうか？本当にね、はい、SDGs なんてちょっと噛んでしまうような発音の枠組みで、はい、まずもって必要なのはその SDGs って何だろうっていう部分を市民の皆さん方に知っていただくこと、難しいことはまず置いといて、何持続可能な開発目標なんだそれっていうよりも SDGs だから今例えばゴミステーションであったり、例えば先般は伊予鉄の群中公駅であったり群中駅にも子どもたちが書いたポスター、海をきれいにしましょうとか人権差別をなくしましょうとか、そういったポスターをね貼り付けていく、そこにさりげなく SDGs っていう言葉がある。それを見た高齢者が、なんだろうな子どもたちこんなこと書いて、あ、なんだ SDGs っていうところから始まっていただきたい。
ね、市の職員はほとんどというか全員、はい、SDGs っていうのはこういうことだって分かってますけれども、はい、じゃあ伊予市民3万6500人の皆様方の何割が今の段階で SDGs っていう言葉を知ってるか、なかなか難しいですよね。そうですね、これから約1年間ぐらいかけたらマスコミ等々で SDGs っていう言葉も網羅されてくると思いますけれども、やはりまず知ってもらうこと、はい、そしてそれって何だろうって気づいてもらうこと、そしてそのグローバルな17の目標っていうか、それについて、まあ、少しでも考えていくことが大事なのかな。その中に伊予市が未来につながっていく、そしてさっき言った3万人が住み続けられる自治体のヒントが隠されているんじゃないのかな、このように私は思ってます。そうですね、はい、伊予市のホームページにもマニメでこう分かりやすく SDGs 説明されてるっていうものもありますよね。そうなんですよ、アニメ化一番特に子どもたちがね、アニメーションして SDGs って何っていう部分で、これもまあ、高知の人たち、私今 YouTube に、SDGs の枠で、上げていただいてますけど、本当に素晴らしいアニメ化をしたものの SDGs の取り組みを教えている。今ね、別枠でもまた SDGs のアニメ本、クイズ方式の、はい、本もあるんで、それもまた各学校にできたらクラウドファンディングをしながらですね、はい、書籍、まあ、大したお金じゃないけれども人数分全部それると結構なお金になるんで、はい、そういったものを含めて SDGs を地道に発信していく、要は SDGs2030 年を目標に掲げてますけれども、もうできることから一つずつやっていく、その枠の中で、持続可能な良し、また持続可能な大きく言えばこの地球っていうのが未来につながっていくんじゃないのかな、そういった思いを真剣に私は持ってます、はい。まあ、とにもかくにもまだまだ市民の皆様でさえ知らない魅力がある、これをどう発信していって移住者を増やしていく。ただね、ニコさん、はい、一番大事なのは、はい、今やはりその魅力の発信っていう位置づけの中で地元の小学校中学校で勉強している子どもたちがやはり大人になってこの伊予市で家を建って、新しい生活をこの伊予市で築いていこう、そういったた思いを起こさせる機運を醸成させること、はい、このことをなくしてね、3万人が住み続けられる自治体伊予市は誕生しません。そういったものを一つの私のこの4年間の大きな大きな糧として、はい、またこの3万人が住み続けられるということをもう一つの市長としての使命としてね、はい、まあ、ちょっとかっこいいこと言っちゃいすぎましたか、いやいやいや、そういった枠組みの中で築いていきたいな、そのような思いであります。いや本当にもう熱い気持ちがギュッと詰まったこのラジオになりそうなんですけれども、またまたギュッと詰まったね、ギュッと詰まったね、はい、これからいろいろなお話もね聞きたいと思っておりますので、ぜひぜひ私のね本当の心の音もまた尋ねてみてくださいうまいこと言いますよろしくお願いします。はい、それでは竹地国則伊予市長にお話いただきました。ありがとうございました。はい、こちらこそ本当にありがとうございました。熱い思いがいっぱいでチャーミングなところもある市長、素敵なお話ありがとうございました。さあ今日も一日スマイルで、それではまた木曜日お昼11時45分に、お相手はニコでした。この番組はフジトラベルサービスの提供でお送りしました。翼翼